や、うまくない人もいっぱいいる。でも私好きな人が多い。下手なの好きですよ。2日にはヨーロッパ各国のいつも来る人。だからだんだん上手になっていくんじゃない？でもね、習う人は習う。私も習う。もう急にここで止まったらそこからもう習う。天性の音痴だもん。同じ曲を繰り返し歌うとそれなりに歌えるけど、そっから伸びない。で、しょっちゅう声出さないと出ない。そう。で、この日はすごい。